日本北海道札幌市南区豊滝豊滝は北海道札幌市南区にある地名。国道230号沿いに広がる地域の一つ。豊滝一帯は元来1872年に改村した平岸村に属していた。1884年北部の国道沿いに札幌の学校第四農場ができる。また南部の産地は御領地とされていた。 1895年には水田による稲作が始まる。1902年4月1日、合併により豊平村の領域となる。さらに1908年6月12日、調整施行により豊平町へと移行する。1925年、御領地だった農耕地と山林の払い下げが行われた。1944年のあざ名改正に際し、 それまで沢の名前を取って一の沢、万の沢、滝の沢と呼ばれていた地域が豊滝となった。地名の由来は滝が多いことにちなむとされるが、別の説によると、豊平と滝の沢の頭文字を取ったものだという。1961年5月1日、合併により札幌市の一部となる。翌1962年、豊滝の西部が小金湯として分布される。 札幌市、人口統計。札幌市、2017年3月20日閲覧。総務省、総合通信基盤局電気通信事業部電気、通信技術システム化番号企画室。市外局番の一覧。総務省、P1、2016年5月4日閲覧。ABC、第2章札幌の町名南区。 札幌地名校札幌市南区ふるさと小百科、高運費、ありがとうございます。